こんばんは、ジェイドフォトクリフです。では今日も5分間クロッキーを始めていきましょう。はい、では今日の絵はこれです。ではトレースからやっていきましょう。なんか濃いですかね、色が。こっちかな。こっちですね。はい。ではやっていきます。今日も最悪ですね。ギッザギッザですね。いいかけします。どうでしょう。これで、こうです。ずれましたね。コントロール Z を使うなっては言われてるんですけど、もうダメみたいです、どうも。コントロール Z なしでは生きていけないです。すみません、なんか変な自分で一人で笑ってしまって、あれなんですけど、線を大切に、ですね。今回なんかこの辺がちょっと違和感があるな。気のせいなんかな。こういう風に見えます。で、手ですね。なんでしょう。パーツをもっとやった方がいいよっていうアドバイスをいただいてるんで、それに関しては後日ちょっと考えてるところがあるんで、考えてるところというか、こういうのをやってみてはどうだろうなというのがあるんで、どっかでシリーズ化してやっていきたいと思います。脇で腕、背中と肩ですね。ここが肩、上腕筋、ここは前腕ですね。書いてますね。腹筋、腹筋で、大胸筋ときましたね。で背中で、ここのお肉、違いますね。ここの、違いますね。お肉があって、股間ですね。ここは違いますね。お尻。では、太もも、大腿筋ですね。膝かいて、足の書き方みたいなのが載ってたページがあって、それを読んだんですけど、表と裏で書き方が変わるみたいなんですよね。言ってることわかんないですよね。太ももの前側、人を真横から見た時かな、前面に渡る側は、太ももはカーブが多いと。で、ふくらはぎから下は、前面はまっすぐだと。このすねの骨のところなんですよね、多分。これで見ましょうか。人っぽいですね。なんとなくですが。こう消してしまえば人っぽいですね。はい、それでは5分測っていきましょう。なんかそういうのを見ました。そうなんやと思って。なんか、その絵を見たんですけど、言われると、確かに足っぽく見えるなという感じはありましたね。この辺かな、グーは。結構大きいんですよね、手って。肘。
そうなると、全音筋が変わってきますね。こうで、こうかな。こうかな。で、ここに脇があって、こう大胸筋があると。なんかこのポーズは独特というか、肩が首が見えないんですよね。なんか違うな。首が見えないんですごく不思議な感じです。皆さんあれですかね、風邪とかひいてませんか？男性に多い、なんか会社では男性に多いって言われたんですけど、注射が嫌いなんですよ。すごく好きな方あんまいてないと思うし、それがすごく好きっていうんであれば、それはそれでなんかちょっとやばいのかなっていう感じもするんですけど、すごく注射が嫌いなんですけど、インフルエンザの予防接種を会社から受けなさいと言われて、失礼です、会社から言われて受けたんですよね。すごく嫌で、こっちの方おかしいことになってますね。喋りながらやってるからかな。はい、腹筋、違うな、ここはまっすぐでいい。つなげる必要ないんですね。背中の筋肉、背中の筋肉があって、ベルトラインがあって、こんな感じですかね。こっちから書いていきましょうか。こうかな。インフルエンザの予防接種を受けたんですけど、すごく嫌なんですよね。でも会社が受けろって言われると受けないとダメなんですよね、確か。うちの会社はね、会社によって違うと思うんですけど、まあ全額出してくれるんでいい会社でしょ。全額出してくれるんで文句は言えないんですけどね。その代わり絶対受けなさいって言われるんで、こうか。足っぽい。珍しくって言ってる時点でダメですけどね。ここら辺がやっぱ難しいな。お尻の筋肉から太ももにしてしまおう。こういう考えでやってるからダメなんですよね、多分。で、ふくらはぎ、こっち、こんなに出へんのか。これぐらいかな。で、ふくらはぎがあって、足。やっぱこの辺がもうちょっと、この辺が今日は下手ですね。何を喋ってた時か忘れましたけど、あんまり喋ってるとやっぱり下手っぴですね。喋ってるところがもっと意識しないとダメですね。どうなんですかね。ちょっとは上達してるのかな。自分ではこれ全く分かんないんですよね。5分です。本当はもうちょっとこういう風にしたかったんですが、今日の動画はここまでです。最後までご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録がお済みでない方は、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。使っているソフトやツールなどは動画概要欄に載せておきます。ではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。